はいどうも皆さんこんにちは、ハークです。今回もドラゴンクエストビルダーズ2やっていきたいと思います。では、とりあえずミッションのキャベツの収穫を終わらせようか。よいしょ、よし、達成と。これでキャベツを、うわーっと、どうした、チャコ、やりました。キャベツを15個収穫できましたね。甘いモンゾーラキャベツは、おお、外の島にも出荷されていたと。ああ、こんなにもいっぱいキャベツがあったら一生遊んで。キャベツで？キャベツだけで？あれ？どうした？見てください。胎児の様子が。お、何？胎児が進化する？めっちゃ光ってるよ。おお。わ、ピンポイントで緑色になったね、左側だけ。めっちゃ拍手してくれるやん。すごい。お題を一つこなしたことで、胎児に力が宿ったみたいです。クックックやるではないか。バカ。やめろ、お前が破壊したらこの育ててる意味ないから。なんかおっしゃってるっすよ。本当に大丈夫なんすか？でも、言われた通りにした木が成長したんです。今やってみるしか。クックック、命が欲しければこの調子で胎児を育て上げるのだ。死ぬ気で畑を作り。わかった。頑張るわ。頑張って畑作りますよ。よし、じゃあ、次は？よくわかりませんが、胎児が育って嬉しいです。さあ、残るお題は、小麦の収穫と50マスの畑作り。噂で聞いたんですが、東の場所にある集落跡に小麦の種と。お願いします。地図を頼りに集落跡へ行ってみてくださいと。 OK。 東の集落跡、こうか、これ、ここにあると。 OKOKOK。 じゃあとりあえず行ってみようか。こっちか。待って、キャベツ収穫したい。キャベツ収穫してから行こう。よいしょ、よいしょ。では東の集落に行きますか。ん？なんだ？集落跡にわらわらと。おう人間、ちょっと俺の愚痴を聞いてくれ。いいよ。実はこの先昔、小麦の倉庫と。お気に入りの餌場だったんだが、いつの間にか魔物の巣になっちまった。マジかよ。まったくやってられねえぜ。お前も命が欲しいなら近づくなよ。だが俺は小麦が欲しいんだよ。ちなみに、この島に住む俺たち、大ネズミは？おお、悪意のないか？おお、マジで？まあ、どこかで見つけたら積極的に声をかけてみな。OK。お前は敵じゃないと。敵がすみ、お、なんだ。ああ、これは、このせき止めてる岩をぶっ壊せばクリアなんじゃない？はい。どう？あ、クリアっぽいね。よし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 。これで、また多分小さなメダルをくれるんじゃないでしょうか。お、ビルダーパズルをクリアした。さあ、メダルをください。よし。まあ、いつか交換する場所があるでしょう。よいしょ。じゃあ、小麦の場所に行きますかね。せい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 。あと、指導頑張れ。お前の火力だけが頼りなんだよ。指導頼む。お前の火力が。多すぎるやろ。多すぎるやろ。バカじゃねえのかよ。いや、多すぎだって。あっち、あっち、キモいキモいキモい。多すぎ、いった、多すぎ、多すぎ。多すぎ、痛い。まず数を減らすことを考える。数を減らせ。おっ、おお、レベル上がった。いや、多すぎだって。よしよしよし。お、なんだ？不思議な力に目覚めた。お、レベルが3になった。最大 SP が上がった。お、なんだ？お、何か思いついた。新たなレシピ。何？石の剣。あ、これ作りたいなぁ。鋭く削ってるし。あ、ヒノキの棒からやっと卒業できる。お、シードめっちゃ走ってきた。いや、なんか、骸骨に。お、ひょっとしてお前、俺が戦う姿を見て、武器を思いついたのか？ははは、それじゃあ、これから強くなるたびに、新しい武器を思いつけそうだな。新しい武器があれば、魔物をぶっ倒すのが楽になりそうだ。あー、この金床ね。いった。まずはこいつらをどうにかしないとならないんだって。こいつらを倒したい。いた。こいつらを倒したい。よいしょ。こいつらを。あ、消えたね。あのびっくりマークか？ぽいな。ははは、なんだこれ。また面白そうな建物だな。ひょっとしてここに種があるのか。なぜこんなところに？とにかく上に登ってみようぜと。登りますか。なんでこんなところに小麦の種があるんでしょう。よいしょ。あ、でも階段とかは残ったままなんだ。よしよしよし。
上に上がりまして、あ、意外と高いね。あ、誰かおる、こんにちは。どうしよう、魔物には襲われるし武器はなくなるし、マジやってられないって感じ。そこにある金床でなら武器も作れちゃう気がするけど、物作りに手を染める。あ、なんで手を染めろよ。あ、お前もその習慣があると。小麦の種と機械にヒノキの棒でも装備させてくれないかな。あ、マジでやるよ、ヒノキの棒。はい、やるやるやる。ん、あー、ヒノキ、こっちがヒノキの棒と変わる武器を作ってないからと。じゃあ石の剣を作ればいいか。作ろう、作る、作れる。あ、石あったね、都合いいことに。よいしょよいしょ。あ、持ち物がいっぱい。じゃあどうしようかな。なんか、何かをどけよう。枯れ草とかでいいかな。よいしょ。これでゲットして。で、自分が装備して。で、ほら、やるよ。ほら。ほら。ほらよ。何これ、いい感じのヒノキの棒じゃん。いい感じのヒノキの棒。いや、てか、あんた誰、この武器どうしたの。いや、お前のために作ってやったんだよ。ほら。へえ、この武器あんたが作ったんだ。てか、ビルダーってやばい人じゃん。いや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 、やめろって切りつけるなよ。まあけど、俺は言っとくよ。おかげで教団の教えに従って、この集落跡をぶっ壊せるし。ぶっ壊すんかい。で、あれあれ。私、なんだか嫌な予感。なんだ、ん、なんだ、やめて、嫌な予感。うわ、キモ、うわ、なんだお前ら、なんかアリがいっぱいおるやん。アリたちの巣になってさ、あいつらのせいで武器が壊れちゃったんだ。いや、壊れるほどぶん殴ったんだ。二人ともお願い、あのアリの大群を倒すの手伝って、俺はちゃんとするからさ。いやいやいや、気持ち悪い、バカじゃねえの、おりすぎだろ。なんでそんないっぱいおるんだよ。いやいやいや、50匹もおるやん。モンスターを倒せ。いや、これはちょっと骨が折れそう。よいしょ。いけ、シド、いけ。あ、パンパン。一撃か。一撃か。一撃なら別に苦労ないか。一撃ならいいわ。よいしょ、この階段を利用してね。この階段を利用してね。行く戦闘。よいしょよいしょ。あ、ちょろいもんだね。よいしょよいしょよいしょ。よいしょ、よいしょ。ちょろいちょろい。あと一匹。これか。最後だ、貴様が。よし。アイアンアントを倒した。いいね。ほら、倒したよ。よいしょ。あいたちを倒せたね。あんたが作ってくれたヒノキの棒、マジいい感じ。お、出た。いや、体からなんか出たような。見えんの、お前にも。まあ、それはともかく、あんたビルダーって言ってたけど、何か企んでるわけ。いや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 、そんなわけないでしょ。農園で畑を作ってる。そのために小麦の種を探してるんだ。そう。破壊神様の罰が当たりそうだけど。あんたが作ってくれたヒノキの棒、マジいい感じだったし、私ってば、ものづくりに興味が湧いちゃった。遅くなっちゃったけど、ヒノキの棒作ってくれた俺だよ。小麦の種ですか？イエーイ。5個か。5個で足りるかな。よいしょ。え、私はモンゾーラの衛兵ジバゴ。小麦の種を植えること、あ、植えるとこ見てみたいと。あ、ただ植えるだけだよ、こっちは。まあいいや。これでジバゴかついてくるようになったと。これ仲間になったの。よしよしよし。じゃあ農園連れていこうか。じゃあもうこれルーラで帰ればいい？ワープして、拠点で。よしよしよし。これで、小麦を上に行きますか。いや、5個で足りるかね。お、よしよしよし。やったーと。新しい仲間と小麦の種を見つけてきてくれたんですね。この島の人たちは？ああ、ハーゴン教団の試合が広まってから畑を捨て物作りをやめてしまいました。どうやって生きてきたの？そんな人たちをものづくりに目覚めさせ、仲間にしていくのもビルダーさんの務め。おお、そういうことか。ここで物を作っていけば、ああ、空っぽ島で緑を作る仲間も見つかると。それはそうと、ハークさん。最近はいろんな素材も手に入って、そう、荷物結構増えてんの。実は私、お、マジで荷物を入れておける道具作ったと。いいもん作ったね。お前もビルダーじゃん、もう物作ったら。君もビルダーだ。お、袋を手に入れた。その袋があれば荷物を、がいくら増えても持ち運べます。ありがとう、袋。達成と。いいね、袋があったら、もうだって早速持ち物いっぱいで困ってたから。小麦の種を早速入れてみましょうと。もしキャベツと植え替えたいなら、ハンマーで叩けば、ああ、ハンマーで叩いたら種が出ると。袋を手に入れた。上で開いて、下でしまうと。OK。よいしょ。じゃ、とりあえず、植えたいな。上で開いて、どこ、小麦、あ、これか、ここあるじゃん。じゃあ、まあ、こういう植えてないところにとりあえず植えとけばいいかな。よいしょ。
よいしょ。よいしょ。で、まあ余ったスペースはキャベツでも植えとけばいいんじゃないでしょうか。あ、ちょっと待って。あ、もう、あ、植えてないよね。よいしょ。こういうところにはキャベツを。よいしょ。ちょうどか。ちょうど埋まったね。よし。じゃあ、え?やばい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 。仲間に入れて。仲間入れて、やるやる。ちょっと、ドラキ1だから。噂の大地の呪いなんだ。あんたたちが作ったのってマジでやばいね。いや、今がやばいんだって。衛兵だしさ、物を作るのあんま自信ないけど、この場所を守るくらいなら、今ちょうどその時なんだよ。ハーゴン兄弟なんかやめにする。あんたのビルダー教に、ビルダー教やめて目の前におるんだから、副特官。おるよ、もう。ハーゴン教の人が。そう考えるとなんか嬉しくなってきた。あのダサい服の連中、やめてって目の前にいるから。うらー、怒ったやん。コッパみじんに破壊してくれようか。え、やば。いや、本当にやべえ。悪口言いすぎ。お、仲間に加わった。いや、いいタイミングで加わったよ、今。もう目の前にドラキいるよ、もう。早く守ってほしいところだよ、もう。こんな音楽が鳴ってる間にもドラキーは。ちゃんとリチリに待ってくれてるけど。よし。じゃあ倒しに行こう。行け行け行け、ちょっと待って待って。今。待って、お前行かねえの?私が開けた小麦があるんだよ。いい感じに植えたみたいじゃん。いや、そう、植えたんだけど、今来てるから、ドラキー。健康な土が全然足りない。そうなんだよ。土がないんだよね。腐ってんだよ、全部。いくら私が畑作りの天才でも、こればっかりは。この辺に住んでる?大ネズミから。噂を聞いた。何の?腐った土をきれいにできる一族の末裔。この辺りうねうねしてた。どういうこと?うねうね。この人をお連れできたら、健康な土を増やして。そいつ仲間にしたいね。まだまかかるね。確かにかかる。小麦が育つまでかかるから、情報を聞いて土をきれいにしてくる人。まあ、その前にドラキを倒そう。その前にこいつらをどうにかせねばいかん。やばいやばい。こいつらどうにかしよう。ドラキを倒せ。ドラキを倒せ。よいしょ、よいしょ、よいしょ、おい。あ、種落とすやん。キャベツの種も落としてくれる。あ、待って、なんか川の方に行った。よいしょ、よいしょ、よいしょ。いいね、よしよし。意外とキャベツの種も入ったから。お、倒したね。よいしょ。土が増えて畑も広がっていい感じじゃん。でも野菜を狙ってか、最近やけに魔物が多いよね。そう、魔物、今早速来たから。もっと強い武器を作って私に装備させてくれない?シドウ君と一緒に戦いの経験を積めば私も刺激を受けてひらめくかもよ。あ、レベルを上げたらってこと?ああ、お前にも石の剣を作ってほしいと。オッケーオッケー、もう剥がせろ。石の剣ぐらい作ってやるよ。よいしょ。石の剣を。確か石あったから、はい、完成と。これを、地箱にね、あげましょう。よいしょ。どこ行った?あれ?あ、おっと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 。ほら、ほら。ほらよ。石の剣装備させてくれたんだ。マジやばい。ありがとう。いやいや。強い武器を作れるようになったら、あ、戦える仲間にどんどん装備させてよね。強い装備も作らずに、魔物強すぎ、やってられないとか文句言っちゃダメだからね。はい、わかりました。ちゃんと頑張ります。こんな武器なら破壊活動がはかどるって思っちゃったけど。おー、信じるやめた方がいいよ、ほんと。破壊神様か。そいつは一体どんな名前なんだ。お前なんだよ。そんなの知るわけないじゃん。名前知ってるなんて、ハーゴン様くらいなんじゃない?ハーゴン様とか言っちゃった。もうビルド教の信者。やめてビルド教とか言うの。ハーゴン、もう呼び捨て。何してるのかな?いつか戦ったり、なんかしちゃったりして。いやー、戦う日来るのかね、ハーゴンと。お、びっくり。私、この辺に住んでる大ネズミから。ああ、これうねうねね。情報、誰が情報を持ってるかだよ。あ、ハーゴン持ってる?ハーゴンは知らんよね。ハーゴン知んないね。どうしようかな。じゃあ、とりあえず、待って。下の方にもなんか、びっくりがあるね。びっくりマークあるね。まあ、とりあえず、下の方に行ってみようか。これか。土をきれいにする魔物。魔物?とりあえず、ここの、びっくりマークのところに行きましょう。こんにちは。導きの玉でちゅう。うねうねでちゅう。あ、とりあえずじゃあこのルーラポイントをね、起動しとこう。よし。ちゅう、なんでちゅう、君はやたらニコニコとした。いや、これが真顔なんだって。みんな言ってるけど、これ真顔ですから。この辺りに土をきれいにする一族はいないか。土
地をきれいにする一族っていうのはよくわからない。うん、確かによくわからんな。ハーゴン兄弟の連中は険しい顔で東に走った。おお、確か、東京、東京、東に行けと。階段手前にある大ネズミと話したか。冒険に役立つ話を聞けると。あ、さっき話したよ。こいつでしょ。あ、話してねえわ。おや、あなた、この不思議な場所に引きつけられて、そう、来たんで、びっくりがあったから。え？ある弾に触れると、その場所にワープできるようになる。いや、なんともう知ってるのですよ。一度弾に触れておけば、これ何ボタンって言うんだろう。なんとかボタンで開く地図から一瞬で移動できる。この島にはそれなりに広いから、あ、広いですから、OK、拠点との、行きなりに役立つと。OK、弾があったら触れておけと。おっと、もしこの辺りのことを聞きたいなら、そこにいるネズミに聞いてくれと。ちょっと順番違ったね。そこにいるネズミに先に聞いちゃったよ。じゃあこの東のびっくりマークのとこ行って、なんかハーゴン教団の人たちがね、険しい顔で、東に行ったらしいから。東に、あ、どれっているね。よいしょ。この穴か。お、なんかおるね。こんにちは。おい、ハーク、なんだあいつらは。悪しき大ミミズ？大ミミズ？土をきれいにするんだ。ミミズが？ちょっと体が勝手にうねうねしただけで、割り気があったわけじゃ。いや、怖えよ。黙れ。物などを作って破壊しないとは言語道断。危機。あ、見つかった。どうした人間たち。我らは今、物作りに手を染める悪しき大ミミズ。粛清中って。ありがたいお説教を後でみっちりしてやろう。粛清を手伝いなさい。やだよ。ミミーン！そこの人間さん、助けて、助けてよー。おい、ハーク、どっちにつく？ミミズか、骸骨か。どっちかって言ったらね、それミミズの方が生きてるからね。お前たち、まさか教団に逆らう気ではないだろうかと。粛清してやる、粛清だ！いや、もう、売られた喧嘩は買うしかねえ。食らいやがれ。やべ、なんか魔法とない音がしている。お前か、お前か、おお、危ない。シャドウ？シャドウ？シャドウか？シャドウか、それは。氷系の魔法な気がする。よいしょ。やべ、なんか骸骨が力溜めてやがる。危ない危ない危ない。よいしょ。背後を取っていく。背後を取っていく。よし。粛清完了。魔物の群れを倒した。やったぜ。お、出た。ミミズ。うんちゃんミミズ。ミミン、ありがとう。僕をいじめるハーゴン兄弟の連中をやっつけてくれたんだね。そうなんす。それで君たちは、ビルダーと破壊神。新しい大樹を育てるために、土をきれいにする一族。実は僕、胎児の息吹を感じて、うねうねと探してたんだ。これって運命ってやつかも。ああ、お前こそが腐った土をきれいにできる一族と、最後の生き残りなんだ。そんなに？もう、君一匹だけと、うねうねが土をきれいにするのか、きっと農園のやつらも驚くな。僕、ミミズン、ミミズンって名前なんだ。僕連れてって。行くか、ミミズン。じゃあ、早速ルーラ使って拠点に飛びますかね。よいしょ。拠点に行きましょう。はい、ジャンプ。ミミズンがね、土をきれいにできるの？どうやって？そこ石だね。そこ石ですよ。仲間に入れて。うわ、すごいや。ここはハーグの農園なんだね。うひゃー。うひゃーだよ、本当にこんなのったら。こやつは大ミミズ。何している？指導。早く駆除せんか。駆除とかやめてやすな、害虫みたいに。おそらく大ミミズ。土をきれいにする一族の末裔と。え？いや、本当にびっくり。お前もここで畑作りを手伝うのだ。さもなくは命はない。脅迫だ。僕、怖い。本当に怖いやつだよ。大丈夫だ、大ミミズ。こいつがおかしなことしたら俺がぶっ倒してやる。わかった。それに僕、どうしてもここで、ハーク大丈夫だったい。改めてよろしくね。僕、今日でここ、住むと。OK。ミミズが仲間に加わったと。今日だけで2人も仲間になってよ、キャラが。でも、ミミズは仲間と呼べるのか、これは。もう魔物みたいなもんだけどね。まあ、帽子かぶってちょっとチャーミングな感じになってるけど。達成と。よし。すごいじゃん。やったじゃん。土をきれいにする大ミミズと友達になれたね。あんなうねに懐かれるなんて、魔物に好かれる才能あるかもしれん。これでついに健康な土が畑を大きくできます。情報のおかげですねと。じゃあ、どっちかというと、ハークと情報通の大ミネズミのおかげと。理由はわからないけど、この島のオーネズミとリリパッドはやったら人間協力的。どこかで見つけたら話を聞いてみるといいかもね、と。達成。よし。じゃあ、ちょっと仲間も二人増えてね。
区切りがいいんで、今日はもうここで切りたいと思います。で次回が大ミミズとね、協力して畑を作っていこうかなと思います。よし、ではご視聴ありがとうございました。また次回、バイバイ。